こんにちは。2022年7月11日です。札幌の病院で検診を受けまして、午後からのスタートということです。今回は3泊4日で帯広方面をぐるっと回ってみようかなというふうに思います。最初は吹上温泉ですね、に入りまして、美瑛白金ビル家、この道の駅で1泊目、それから39号線旭川を経由いたしまして、三国峠、幌加温泉、鹿屋に入りまして、しかり別湖を抜けます。その然別湖の横の方にあります、然別郷八重城、そこで2泊目ということです。それからまた今度狩ヶ峠ですね、それを通りまして、また、吹上温泉に露天風呂、そこに戻ってきまして、美瑛白金ビル家で、3泊目というコースを考えております。まず一番先に迎えますのが富田ファームラベンダーイーストというところです。まあ午後からスタートだったんで、今回は吹上温泉で夜だなという感じです。でまあ日は長いんですけども、早めに着いてしまいということで、今回は、ラベンダーイーストだけ見させていただきます。ファーム富田から十勝岳連峰に向かって東に4キロほど行った上富良野の中、東中地区ですねにあるということです。日本最大級のラベンダー畑です。なかなかすごいですね。水田だったところを整備してラベンダーを植えましたということです。ここは本当に広い、ところですね。皆さん行くのが富田ファーム本家の方っていうんですかね、あっちの方に行くと思うんですけども、そこは私何回も行ってますんで、今回はラベンダーイーストに行ってみました。富良野のその富田ファームの本家の方はですね、いろんな食べるところとかたくさんあって、観光客の方がたくさん来てたところですね。今はあんまりいないと思うんですけども、今回はちょっと離れてますが、ラベンダーイーストという広大な面積ですねラベンダーばっかりしか植えてないですよ、ここね、に行ってきました。展望デッキ、それからなんか喫茶店みたく食べるところですね。それから風香る丘という小さな庭があります。それからラベンダーのバスがありますね。これラベンダー畑の中をこう小麦じゃなくてトラクターですね、トラクターで引っ張ってぐるっとこう回れるような、コースに、なってます。まあ、定番のソフトクリーム、スイーツなどがあります。それからドリンク類もあります。まあ、何人かの方がここで、くつろいで、いらっしゃいました。まあ、行ったのは3時頃、4時頃だったんですかね、到着したんですが、まあ、天候もそこそこでした。ラベンダーの香りが漂ってます。なかなかいいですね、こう一面のこうラベンダー畑っていうのは壮観ですね。他に何もないという感じでラベンダー畑ばっかりなんですよね。なかなかこれもこう、一つのワンパターンでいくっていうのもなかなか、私はこう好きですね。いろんなものたくさん植えたところもまだいいんですけども、今回これだけっていうのもなかなかいいとこだなというふうに思いました。お客さんの方はまあ 10% ぐらいですかね、の方がいらっしゃいました。満席にはなっておりません。ですので、それなりに、距離を置いてマスクをしながら十分に、距離を保って歩けるところですので、ゆっくり、見てくることができました。展望デッキがなかなか良かったですね。上の方にこう上がって見渡すんですが、一面こう見えます。真ん中にこう道路が走ってまして、そこの右側と左側にこうラベンダーの畑が、見えるというようなところです。まあ、もともとここは水田だったというところで、まあ、平地ですよね、盆地ですよね、富良野盆地、美瑛盆地なのかな、富良野盆地ですね。そこにこういう広大な、畑ができましたよということです。まあ、トレーラーバスっていうんですかね、トラクターで引っ張ってもらえるやつ、それに乗りますとこの畑の中までずっと入っていけるんですが、歩いては畑の中に入りません。まあ、柵がしてまして、ここから先は入れませんよというふうに、なってます。まあ、天気も良かったんでなかなか良かったですね。今日の行程はいくらも走れないんですよ。まあ、札幌から富良野吹上温泉というコースです。まあ、吹上温泉行った時の、まあ、撮影はないんですけども、まあ、前回のやつをご覧いただければと思うんですが、
まあ、ちょっと吹上温泉の露天風呂の話だけをちょっとだけですね、まあ、行きましたら、まあ、車が5、6台、止まっておりました。そして温泉の方に入っていったんですけども、いろいろお話を伺いました。そうしましたら、まあ、今の時は沢の水が出てるんですよね。で、沢の水で温泉を冷やすこともできるけども、これからあと10日ぐらいしたらどんどん温度が上がってくるよということですよね。なぜかというと沢の水がなくなっちゃうんですよね。たまたま行った時4、5日前にこう雨が降りまして、で、沢にたくさんの水があったんで、それをこう引っ込んできてて、温度調整ができるんですが、沢の水がなくなってしまうと温泉が湧く温泉でどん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 熱くなるということで、47、8度になるったかな、結構高い温度になっちゃうんですよね。で、入れませんよということで、あなたが記憶したのは一番いい時にグッドタイミングで来ましたねということを、言われました。なかなかそういうふうに言った方もですね、北海道の方ではないですよね。本州の方ですよね。4回も5回も来てるんだっていう方がいらっしゃいまして、その方からレクチャーを受けました。なかなか詳しいですよね。で、まあ、中には長期滞在、2ヶ月間いるって言いましたかね。まあ、その方は近くに吹上温泉ホテルがあるんですよ。そこのところで自炊してるということですね。確か3500円だったんですかね、自炊。3500円で泊まって、食材を買って全てのものが用意されてるんで、あとは自分で料理して好きなものを食べると、ホテルの朝食の鮭とか納豆はもう飽きたっていうことですよね。なんで自分の好きなものを食べて、ということで2ヶ月間いるって言ったって、1日3500円とか言ったって結構な金額ですよね。すごい方いましたね。そこからホテルから歩いていくんですよね。ここまで確か300メーターか400メーターあるんですよね。そこから上からも半ズボンを履いて、歩いてきて、で、温泉に浸かって、2時間か3時間いるんですよね。で、また温泉まで戻っていくっていうことを天気のいいところがやってるということですね。まあ、そういう方がいて本当に詳しいですよね。まあ、いろんなこの女優さんが入りましたよという話から、出てくるスタッフの名前だとかロケーションとか、ボランティアとか、インストラクターですかね、それをやったということですね。出演者ですね。で、出演料もらったんですかって言って、いや、もらわなかったって言うんですよね。ボールペンとなんかシールですかね、ワッペンですかね、それをもらっただけだということで、それを大事に宝物にしてるんだという、いや、エキストラですか、エキストラ出演したと言ってましたね。なかなかすごいですね。でもらったものはボールペンということで、まあ、それでも宝物にしてるということで、なかなかいいですが、あと監督さんの話になりましてね、北の国からの監督さんがどうも寂しい風景ばっかり、寂しい方に持っててしまうっていうんですよ。それがいろいろ不満だったみたいですけどね。まあ、そうですね。まあ、寂しい映画は、韓国の映画は寂しいかもしれませんが、まあ、アメリカの映画は、まあ、アクションですよね。で、なんだか宋さんのやつは、ちょっとマイナス気味の撮影ばっかりされてるっていう話は、してました。まあ、今回は、ラベンダーイーストですね。まあ、そこを見てからゆっくり走って、まあ、吹上温泉でゆっくり使ったということです。途中スーパーマーケットがありましたので、例によって惣菜を買うことにいたしまして、惣菜を買って今吹上温泉に、到着しています。お風呂に入って暑いですよね。もう暑いもんだからもうビール飲んで、でいます。まあ、ビールを飲んでる間に、ご飯が炊けるということですが、多分ここですね、まだご飯食べてないんですけども、めっこ飯になると思うんですよね。標高が1100メーターって言ってましたかね。私の持ってる電気ガンはその辺の調整をうまくやってくれればいいんだけども、やってくれなければめっこ飯になってしまって、ちょっと芯のある、ご飯になってしまうんじゃないかなというふうに思うんですが、今から考えたらちょっと水を多くせえかったかなというふうには思うんですが、もう遅いですね。スイッチ入れてしまいましたので、なんで、まあ、どんなご飯になるかということです。確かにビールとか缶を開けますとすごいジバーッと出ますよね。やっぱり相当気圧が低いなというのが、分かりました。なんで、今回は、ラベンダー富良野、富田ファームのラベンダーイーストを、見させていただいたということです。まあ、これから、快適なドライブです。天候もそこそこ、まあ、いいんじゃないかなというふうに、思います。今日も上がってまいりました。いろいろ北海道も、夏という感じです。オートバイ、その他の車もだんだん増えてまいりました。
オートバイも結構大荷物が増えてまいりましたね。大荷物のそろそろ大排気量が走り回っているような状況です。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。失礼いたします。